皆さん、この異色コラボどうですか？ありがとう、ありがとう。でもね、まだまだ用意してますからね、楽しんでください。世界の始まりの日、命の木の下で、こちらたちの声の遠い残響を二人で聞いた。失くしたものすべて、愛したものすべて、この手に抱きしめて、今はどこをさまよい行くの。答えの潜む琥珀の太陽、
いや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 、盛り上がりましたね。お二人ともありがとうございます。ありがとうございました。なんかね、客観的に聞いてると白不利いやさ、ねえ、事前リハで急遽決まったのに、はい、練習していただいてありがとうございました、ね、どうでした、歌ってみて。もうあのジョージさんからのリクエストですから、もう必死で練習しました。昨日ね、はい、あやちゃんと一緒に、そうなんです、リハーサルをやらせていただいて。そうなんです、はい、私も必死で昨日、本当に昨日初めて合わせて歌わせていただいてね、はい、そうなんです。僕ね、アニメでね、某なんとかっていうアニメで、はい、ご夫婦役をやらせていただいたりね、はい、今回はこうやってね、はい、参加していただいて本当にありがとうございます。こちらこそありがとうございます。私も本当にあのジョージさんからツイッターの DM で川端ネタをいただきまして、びっくりしました。あやちゃんはさ、はい、昨日までハワイ、ハワイ、おとといの夜に帰ってきました。おとといだね。はい、そうなんです、ね、はい、時差があるのにもう休まず参加してくれて、まあ、でもなんか本当に時差なんか吹っ飛ぶぐらいこの曲必死でした、やっぱりかっこいいよ、ね、難しいので、ね、こう言ってる間に聞いてね、はい、もうずっとハワイでずっとこれ聞いてて、はい、でもさ、この間久しぶりにあの1年ぐらい前かな、はい、某アニメで、はい、ルーシー役をやって、はい、そうですね、はい、ご一緒させて、ね、僕がゲストで何回か出た時に、そうですね、ちょうど誕生日が近かったのかな、あー、そうでした、おめでとうって言って、ありがとうございますって言って ね、 そうでした ね、 ね、あれ以来で、はい、相変わらず可愛くて、ありがとうございます、歌もうまいし、今日は本当にトップバッターから、はい、またコラボからありがとうございました。ありがとうございます。本当にすごく素敵な機会をいただいたので感謝してます。ありがとうございます。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ジョージンコさん、平野綾さんのお二人でした。ありがとうございます。ありがとうございました。ねえ、どうよ、やっぱりソロもいいけど